どうも、はじめましての方も、はじめましてない方も、はじめまして、梶原亮太です。よろしくお願いします。はい、どうぞ。ということで、ただいま、ホテルにおります。で、ホテルの部屋がちょっと暗いので、明るいところを探し求めた結果、こちら、浴槽になっております。結構響く声、大丈夫かな。まずは、ワンマンライブ、無事終了しました。ありがとうございます。いやもう本当にさ、ありがたいことに東京、大阪、名古屋の3都市でまたワンマンライブをやらせていただいて楽しかったです。はい、なんかあっという間だったなって思いますね。名古屋と大阪が連日だったっていうのもあって、本当になんかこうすごいね、短かったなっていうのをちょっと感じちゃいました。皆さんはいかがでございましたでしょうか。で、まあこんな風に話してるんですけれども、今日はですね、まあちょっと反省というか、まあ振り返ろうかなって思って今回は動画を撮っております。ということなので、まずは最初に東京ですね。ワンマンライブ一番最初が東京だったんです。で、やっぱね、一番最初はね、やっぱね、緊張しましたね。はい、もうあまり記憶にないあまりこう緊張するような人間ではないので、まあワンマンライブだけど、まあいつも通り普段のイベントのようにこう楽しもうかなぐらいな感じでいたんですが、ちょっと緊張しましたどんだけチキンなんだよ。でもなんかこう聞いてくださってる皆さんがすごくね、こう優しい笑顔で、というか優しい微笑み、優しいフェイスで見てくださってたので、徐々に、はい、なんかこうリラックスしていつも通りのなんか自分で入れたんじゃないかななんて思っています。で、今回はそれぞれの公演でなんか僕一つモノマネを習得して披露しようと思ってたんですよ。僕あれなんです、モノマネできないんです。どんだけ、はい、できなくて、昔からなんかやりたいのにやれなくて、なんか悲しい思い出がいっぱいあったんですけれども、まあできないで終わるのもあれかなと思ったので、まあちょっと今回のライブを通してちょっとやれる限りのことできる限りのことをちょっとやってみようということで、各公演で一つずつ何か自分ができるものまでを見つけて、限られた時間で何とか練習してやろうということで今回はやりました。東京公演はですね、チャギ&アスカさんのアスカさんを。で、なんかね、もう MC でも話したんですけど、そのね、アスカさんが歌ってるシーンをすごいこう YouTube で見続けた結果、今月のギガがもうほんとやばいっていうことになっちゃって、ブルーって上がっちゃって、もう今この今 Now 今もう大変です。もう切り詰めて今生活してます。ギガを、皆さんギガをください。私にギガが足りません。ギガをください。で、次の名古屋公演、名古屋公演は中島美嘉さんをやりました。なんか自分の手応え的には6割ぐらいできてたら全然もう成功かなと思ったんですけど、中島美嘉さんに関しては 55% ぐらい、ちょっと手応えないみたいな。最後大阪公演、大阪公演はまさかのコウメ太夫、これが今日一受けたね。でもこれもね、めちゃくちゃ練習したんです。だからは、なんとかこう、皆さんの元にお届けできてよかったなと思って、ほっとしてますけど。まあこんな感じで、MC でモノマネを披露したということで、まあそれぞれの、公演で、まあ皆さんね、見ていただけて楽しんでいただけたんじゃないかなと思っております。そして、なんと、来年の3月にですね、また東京、大阪、名古屋の、まあ3都市でワンマンライブをすることが決まりました。しかも規模がちょっと広がるんですね。半袖なんだけどさ、ちょっと寒いんだよね、もう。というわけで、まあ、反省をするつもりというか、振り返ろうとしたつもりがあんまり振り返らずに、宣伝をし、なんかよくわかんない動画になりましたけれども、まあ、こんな感じで頑張っていきたいと思いますので、よかったら皆さん、これからも応援していただけると嬉しいかなと思っております。はい。ということで、今日も動画を最後まで見ていただきまして、ありがとうございました。よかったら、チャンネル登録していただけると、すごく嬉しいです。
以上、海蔵亮太でした。またお会いしましょう。バイバイ。頭がさ、動くの、すごくない？カツラですか？みたいな。